を開会いたします。委員の移動についてご報告をいたします。去る4月26日中西雄介君が委員を辞任され、その補欠として有村春子さんが選任されました。去る7日予算委員会から本日1日間平成25年度一般会計予算同特別会計予算同政府関係、機関予算中内閣所管のうち人事院公害等調査委員会を除く総務省所管について審査の移植がありました。政府参考人の出席要求に関する件についてお諮りをいたします。移植審査のため本日の委員会に理事会協議のとおり内閣官房内閣審議官湯木文彦君ほか11名を政府参考人として出席を求め、その説明を聴取することにご異議ございませんか。ご異議ないと認め、作用決定いたします。平成25年度一般関係予算同特別会計予算同政府関係機関予算中内閣所管のうち人事院公害等 調整委員会を除く総務省所管を議題といたします。審査を移植されました予算につきましては、すでに説明を聴取いたしておりますので、これより質疑に入ります。質疑のある方は順次ご発言を願います。山根隆二君。おはようございます。私の方では事前に質疑用紙というのを、政府側の方に、出させていただいてますが、ちょっと順番をですね、少し変えさせていただきたいと思います。公務員分野を最初にやらせていただきまして、次に情報通信郵政分野、そして最後に人事消防分野という順でお尋ねをさせていただきたいと思いますので、よろしくお願いしたいと思います。まず国家公務員の給与のあり方についてでございます。すでに特例措置ということで 7.8% の減額措置が24年からですね、始まって2カ年、その数値が捉えると、こういうことでございます。本委員会の中でもですね、果たしてそれでは平成26年以降はどうなのかということで、たびたび議論がここでも行われてきているところでございます。大臣の答弁も聞かせていただいておりますけれども、どうもその時にまたもう一回検討する考える、こういった趣旨のご発言であるようにも思えまして、どうもやはり公務員の皆さんにとってのやはり心配も当事者として終わりのようでございますし、26年度以降についてはもうこうした減額措置はもうないんだというようなことが明確にですね、発言がされていないということでの様々な憶測を呼ぶということが起きておりますので、この点についてもう一度明確にですね、26年以降についてはどうされるのかということについてお尋ねをいたしておきたいと思います。新藤総務大臣。現在のこの国家公務員につきましては、この国の厳しい状況、こういったことをまた東日本大震災に対する対処と、こういったものを勘案いたしまして、臨時異例の措置として平成26年3月までの2年間を平均 7.8% の給与減額措置を実施しているというところでございます。そしてお尋ねのこの26年度以降の給与のあり方につきましては、まず人事院勧告制度を尊重する、これが基本姿勢でございます。それに立って総人件費の抑制、デフレ脱却等の経済再生、そしてまたこの経済動向から来る税収その動向等、こういったもの、財政健全化の状況などですね、国政全般の観点に立って、そして総合的に検討を行う必要があると、私はそのように考えております。山根隆二君。今、大臣からお話ございましたように、当然、人事院勧告を待ってと、こういうことでございます。今年の8月にもその勧告が行われると、こういうことになるかと思うんですけれども、でこの人事院の今日お呼びいたしておりますけれども、考え方についてお尋ねをしたいと思うんでありますけれども、当然民間もすでに今月から来月にかけてですね、民間の給与状況等について
調査をされているというふうに承知をいたしているところでありますけれども、その時のその民間との比較の中でですね、措置をされる、勧告を出されると、こういうことでございますけれども、それは減額前のですね、給与ということでの、民間との比較ということになるのか、あるいは減額後の比較ということで民間との比較というものを見ていくのか、その辺の考え方についてお尋ねをいたしておきたいと思います。原人事院総裁。人事院といたしましては、本年も労働基本権制約の代償機関として国家公務員法に基づきまして必要な報告並びに勧告を行ってまいりたいと考えてございます。昨年の勧告におきましては、給与改定臨時特例法に基づき給与減額支給措置が実施されているという異例の状況の下で、給与法に定められた給与月額を基礎とした減額前の格差を算出し、合わせて職員が実際に受け取る給与減額を基礎とした減額後の格差を算出いたしました。その上で、この給与減額支給措置が東日本大震災という未曾有の国難に対処するためのものであり、2年間の臨時特例であることを踏まえ、減額により職員の給与が民間給与水準を下回っていることを認識しつつ、勧告の前提となる官民格差に比較につきましては、給与法に定められた給与月額を基礎として行うことが適当と考えて勧告をさせていただいたところでございます。本年の勧告にあたりましても、引き続き臨時特例の給与減額が実施されている状況は変わっておりません。そういった中、現在国家公務員の給与及び民間給与の実態を調査中でございますが、正確に把握した上で適切に対応してまいりたいと考えている次第でございます。山根隆二君。その適切の意味についてちょっと伺いたいんですけれども、そうしますとですね、調査をされていて、国家公務員のですね、減額前の給料がですね、よりも、民間上回っていると、こういった場合にはですね、どういうふうにされるのか、つまり国家公務員のですね、報給表をですね、これをプラス改定した上で、措置をされるのか、それともこの減額の期間においてはですね、そういったプラス改定というものなく行うのか、この辺についてはいかがでしょうか。原人事院総裁。ご指摘もございましたように、ただいま調査中でございまして、数字が確定してまでにまだしばらく時間がかかります。そういった昨年の場合は調査をさせていただいた上で、格差が極めてどちらにしても大きくないという実情がございました中で、ご承知のような勧告をいたしたわけでございます。で、本年につきましても数字を把握した上でどういった形を取り扱いするかつきまして、私どもとしての考え方をまとめさせていただきたいと思っております。現在のところではまだ方針としては決めてございません。山根隆二君。方針はそうですけど、基本的な考え方、基本的なところを私伺ったわけですね。つまりプラス改定をですね、民間の方が上回っているという場合には、プラス改定をした上で考えるのかどうかと、それともそういうプラス改定というのを一切しないで行うのかと、ここは大事なところですから、基本的な考えについてお聞かせください。原総裁。民間準拠が原則でございますので、数字的には調査をして一定の数字がプラスであるマイナスである出てくる形になると思います。で、それに基づいて、勧告をするというのが基本的な考え方になるはずでございます。ただそういう中におきましても、昨年のベースで申しますと、勧告の数字と減額の数字というのは極めて大きな差がございます。そういった実情がございます中で、どのような取り扱いをするかということについては一定の判断が必要かと思います。そういった上で、今後数字が出た上で一定の整理をしたいと考えているということでございます。山根隆二君。一定の判断について聞いてるんですけれども、なかなかはっきりおっしゃっていただけないと、すごく残念ですね。やはり政府の方でもですね、安倍総理が、経済団体に対して賃金を引き上げるようにとしてほしいと、こういう要請を出されたわけですね。しかも実際には春闘、日経新聞等の報道によればですね、春闘の結果、昨年より賃金が引き上がったと、いうことはの数字は出てこないと、
こういうことに一応なっておりますけれども、しかし政府の姿勢としては賃金を引き上げるということで、民間に対して要請をしている。しかし公務員についてはですね、これずっと今ご答弁のような曖昧な形、人事についてはちょっと政府の決算と違うんですけれども、曖昧なですね、今答弁に終始されているんですけれども、これについてですね、民間に対してへの発信とですね、公務員に対してそこを曖昧にしていると、公務員も同じ生活者ですから、そこのところはやはりかなり、消費生活、日本経済全体に及ぼす影響も非常に多いわけですから、新藤大臣の方でですね、何かご所見あればお聞かせいただけますか。新藤大臣。これはたびたびご指摘いただいておりますが、安倍内閣としては、これ、デフレを脱却する、そして、この物価を上昇させていくと、こういう中でですね、賃金上昇、これは非常に重要なポイントだということがあります。そして、一方で、公務員についてはですね、この国家を立て直すための国、地方の合わせての給与の減額措置をお願いしているということであります。私どもとすれば、ですから、いろんなことを踏まえて、総合的な判断をしていかなくてはいけないと、先ほど申しましたように、まずは人権のこのですね、基本的な尊重を行うと、その上で、この経済動向を見ながら、そして、国政の総合的な状況を、この勘案をして、判断をしていかなくてはならないと、このように尽きると思っております。山根隆二君。私はですね、やはり、アベノミクスについての評価等はですね、これからということになりましょうけれども、なかなかですね、私は給料がですね、大きく引き上がっていって、というようなことになるのかどうか、例えば疑問もなかなか、ありますけれども、しかし、公務員の方のやっぱり士気というものをですね、やはり、喪失させるようなことがあっては、いけませんし、また人材もですね、若い人がこれから入ってくるのに公務員いつどうなるか分かったもんじゃないと、こういうことでのですね、有能な人材がですね、なかなか集まってこないと、いうことになってもいけないので、この点については十分ご留意いただいて、措置いただけるように、要望をですね、一つしておきたいと思います。それからもう一つですね、国家公務員制度の改革についてお尋ねをしておきたいと思います。稲田大臣は、この担当の委員会でないので、おいでではございませんけれども、この国家公務員の制度改革につきましては、我が民主党政権でもですね、いろんな努力をして、やってきたという経過が、ございますけれども、稲田大臣の方では、今、有識者会議なるものをですね、立ち上げて、これ、私的なものでしょうか、いろいろと研究していると、こういうことでございますけれども、しかし、参議院選挙後でないと、法案の提出には至れないと、こういうような、お話も伝わってきておりますけれども、しかし、実際、この基本法についてはですね、やはりもういろいろな必要な措置はですね、5年を目途にですね、取っていくんだ、そしてまた法的な手続きについては、3年の中でですね、これもやっていくんだと、こういうようなことになっておるんですが、しかし一向にこれが見えてこないという状況がございます。この改革案についての基本的なお考え方、大臣ございましたら一つお聞かせください。新藤大臣。これは稲田大臣の方が担当をしていただいております。そしてこの国家公務員の制度改革、これを進めていくという意味においては、これは各党の方法の違いがあっても、その思いは同じものがあるのではないかというふうに思っております。私としてもですね、この国家公務員制度改革は、きちんと議論した上で、実行する、そういう段階に来ているのではないかということで、それが進むことを期待をしております。山根隆二君。私はですね、やはり参議院選挙前にですね、国民に政府としてのですね、基本的な考え方を示す必要があるというふうに思っておりますけど、内閣の一員としてこの点についていかがでしょうか。新藤大臣。これは時期というものは区切ってやるものではなくて、もともとからもう何年も前から言われているものであります。ですから、それを実行する段階にあると先ほども私は申し上げました。議論が煮詰まり次第にきちんとした手続きを踏んでいくべきだということだと思っております。山根隆二君。これは議論が煮詰まり次第というのは、やはり目標設定をしてですね、そこまでの段階でやるというものがないと、なかなかこの議論がなかなか沸騰してですね、いかないということもありますので、内閣の一員としてぜひご努力をお願いいたしておきたいと思います。
それからもう一つ、公務員のですね、制度改革ということについては、実は公務員の給料がですね、地方も含めてということにどうもなりそうでございますけれども、給与の減額をされてきているということがあります。そしてもう一つ、国家公務員の皆さんの自律的な労使関係制度、この法案がですね、非常に日の目を見ないということで、公務員の皆さんについてはですね、非常に減額、給与は減額をされる措置はあったけれども、肝心なところのですね、もう一つの措置というものはこれ取られてなかったと。これは国会のいろんな状況もございますけれども、というようなことでの非常にアンバランスな状態についての危惧というものがあるわけでありますけれども、これらについてはですね、やはり私は自律的な労使関係制度の法案というものについてもですね、急いでこれは措置する必要があると思うんですが、この点についてご見解をお聞かせください。国家公務員制度改革推進本部事務局、岡田審議官。お答えいたします。今先生ご指摘の点は国家公務員制度改革基本法12条において定められております。でこの条文においては政府は協約締結権を付与する職員の範囲の拡大に伴う便益及び費用を含む全体像を国民に提示し、その理解のもとに国民に開かれた自律的労使関係制度を措置するとされております。でこの規定に従いまして自律的労使関係制度の措置を盛り込みました国家公務員制度改革関連4法案というのを平成23年6月に国会に提出したところですけれども、昨年11月の衆議院の解散によりまして廃案となっております。でこの法案につきましては各方面からさまざまなご意見ご批判ございましたし、過去国家公務員制度改革基本法に基づきまして政府は3度この法案を含めて3度法律を出しておりますけれども、さまざまな議論があって、いずれも廃案となっているというのが実態でございます。で現在国家公務員制度改革につきましては国家公務員制度改革基本法の中にですね、今先生からご指摘の自律的労使関係以外にですね、幹部人事の一元管理であるとか内閣人事局の設置といった、かなり広範な改革事項が盛り込まれておりまして、これらの改革事項は相互に関連する部分もございます。で従いまして、過去の3つの法案の時のさまざまな議論も含めてですね、総合的に総括検証を行った上で、改革を進めていく必要があるということで、今先生からご指摘の今後の公務員制度改革のあり方に関する意見交換会を開催してですね、専門家の意見等も聴取しながら検討しているところでございまして、その中において自律的労使関係制度についても検討していきたいというふうに考えております。山根隆二君。それでは少し先を急がせていただきまして、2つ目の情報通信優勢分野についてお尋ねいたします。まずここも少し順番を変えさせていただきまして、郵政金融2社の新規業務等についてお尋ねをさせていただきたいと思っております。民営化後もですね、ゆうちょ銀行かんぽ生命の金融2社のですね、いろいろな苦労というものも承知いたしておるわけでありますけれども、その資産の7割から8割がですね、国債であるということで、アベノミクスの影響等によってですね、これからこの国債がどうなるのかということについては、実はいろいろと識者の間でも評価予測があります。でこれが金利がですね、引き上がってきたり、いろんな事態というものも予測されても リスクの多い商品だというふうなこともある種言える、財産だというふうなことも言えるかと思うんですけど、でそこでですね、例えばゆうちょ銀行が今住宅ローン等について申請がなされている。そしてまた漢方生命についてはですね、もうすでに申請をされている学資保険ですね、この改定がいまだに認可されていないと、こういう状況があるわけでありますけれども、今後認可される見通しがあるやなしや、見通しが立つのかどうか、その点についてはいかがでしょうか。やはり、非常にこの2社ともにですね、将来不安を抱えているわけでありますから、新規業務のですね、新しい進出というものは、これはですね、サポートしなくてはいけない分野だろうというふうに思っておりますので、そういう視点からご答弁いただけますか。鈴木雄生行政部長。金融2社によります新規業務の実施につきましては、郵政民営化の成果
を利便の向上という形で国民に実感をしていただく、あるいは日本郵政グループが市場で評価を高めていただくという意味で大変重要なことだと考えてございます。ご指摘のとおり、昨年の9月3日に日本郵政グループの金融2社それぞれから認可申請がなされまして、これについて総務省の方でも郵政民営化法に基づいて審査を行っているところでございます。個別に申しますと、まず官保生命から認可申請のありました学証券の改定につきましては、昨年11月22日に郵政民営化委員会において、その実施において問題はないとの意見を取りまとめいただきましたので、現在この意見を踏まえて郵政民営化法にのっとり、他の金融機関との適切な競争関係及び役務の適切な提供を阻害恐れがないかについて審査を行ったという上で、昨年の11月30日に条件を付してですが認可をしたところでございます。この認可の条件は、そのサービスの開始前に保険金の支払い管理体制の充実化策、および合理的な商品区分経理の計画などにつきまして、総務大臣および金融庁長官から承認を得ることを求めております。現在官保生命におきまして、これらについての取り組みが進められておりまして、求められる要件が満たされればこの承認を行ってまいりたいと考えてございます。次に、ゆうちょ銀行から申請のありました住宅ローン等の実施につきまして、これも昨年12月18日に郵政民営化委員会において限定条件を付してこれを容認する意見が取りまとめられたところでございます。現在この意見を踏まえまして、申請内容について審査を行っているところでございまして、総務省としては郵政民営化法に即しまして、他の金融機関との適正な競争関係及び役務の適切な提供を阻害する恐れがないかどうか審査の上、サービス開始の是非について判断をしてまいりたいと考えてございます。山根隆二君。これからいろいろな条件を付されていて、それをクリアできるかどうかということ、その上での判断ということでありますけれども、いろいろ判断基準というのは現場ではですね、生々しいものがあろうかと思いますけれども、ぜひ一つ前向きに捉えてですね、一日も早く他の企業等々のですね、競争を適正にできるように、公平にできるようにご尽力をいただきたいというふうに思っております。それでは続きましてですね、時事消防分野について時間の関係もございますので急がせて質問をさせていただきたいというふうに思っております。まずお伺いをさせていただきたいのはですね、同州制の問題でございます。これも自民党の方でですね、もう非常に今加速されてですね、地方の意見を聞くというようなことでございます。さまざまな問題点、逆に問題点をですね、提起をされて、我が埼玉県の上田知事等もですね、本質的なところでですね、問題を提起して同州制急ぐことへの疑問というものも提案を提示されているという承知をいたしておりますけれども、この同州制についての今後の展望はいかがでございましょうか。新藤大臣。私は同州制を担当する大臣としての拝命も受けております。そしてこの日本の国のですね、人口動態、それから社会のいろんなものが変化していく中で、これからいかにこの国に住む人々がその自分の住む地域において便利で満足のいく、その納得のできる生活をその送れるかどうか、そういったそれぞれの地域のですね、住民サービスの向上させていかなくてはいけないと、こういうことは我々の課題だと思っています。そして併せてこの国の統治機能を最終的には地方と国合わせた形でこの国がですね、この統治機能が強化されると、こういったことも重要だと思っております。そういった2つの意味から、この同州制というものが非常に意義あるものではないかと私も考えております。それを推進していきたいと考えているわけであります。しかしこれはこの国のですね、在り方、地方の在り方をこれはもう根本から見直して大きな変革を伴うものでございます。従いまして、この一度やってみて後で修正しましょうというわけにはいきません。その上におきましてもですね、やはり国民的議論をしっかりやっていかなくてはいけないと、
まあ、こういうことだと思いますし、推進をされたいという方もいらっしゃれば、それに慎重な意見の方もいらっしゃいます。もろもろ踏まえてですね、しっかりとした国民的議論をまず必要ではないか、またそういったことに対するこの各党各界においてのご議論が必要であると、今この与党においてですね、熱心な議論が展開されておりますが、そういったことを踏まえて、この私は推進する方向でありますが、しかししっかりとですね、意見を聞きながら、この着実なこの進行が必要だと、このように考えております。山根隆二君。この同時性の推進にあたりましてはですね、非常に疑念ということについては、省庁再編やですね、解体、そして出先機関の原則廃止が、基本法にはないと、中央省庁の巨大な出先機関が作られることになりかねない、いったような、懸念もございます。そしてまた基本法の中ではですね、都道府県を廃止する文言が記されながらも、具体的な出先機関の廃止や権限移譲が明確になっていないというのは、全国知事会の方からも指摘を地方関係6団体からも出されているわけでありまして、十分そういったことを踏まえてですね、措置をしていただけるように、お願いをいたしておきたいと思います。で、次に、実はこれ、大臣と同じ、埼玉県の、区議でですね、1月の6日でしたですかね、75歳の、お年寄りが、具合が悪いということで、119番をいたしましたけれども、とうとう25の病院でしたかね、全部ノーということで、最後、茨城県の病院で、2時間、を超えたところで、亡くなる、こういう痛ましい、ことが起きたわけでございますけれども、でこれを解決するにはですね、基本的にやはり医師の数と、特に埼玉県の場合には人口比で非常に医師の数は少ないといった問題もありますけれども、で緊急で今何ができるかということでは、国という段、レベルの中ではですね、緊急性の高い人を優先的に搬送する仕組み、トリアージということが、検討を、されているということで、ございますけれども、このですね、トリアージの全国的な、判定基準作りというのは、なかなか、進んでいない、感染に至っていないということでございますけれども、この感染に至らない理由と、今後の見通しについてお尋ねをしておきたいと思います。消防庁市橋次長。お答えいたします。平成24年中の全国の救急車出動件数は約580万件と、10年前と比べまして約125万件増加しまして、過去最高の件数となっておりまして、今後も高齢化の進展等によりまして、平成35年には約620万件に達するというふうに推計しているところでございます。こうした状況の中、傷病者の病院到着までの時間が年々遅れてきているというふうなことで、私どもといたしましては、救える命を確実に救うべく、通報時に緊急性の高い人を見つけ出し、優先的に搬送するための仕組み作りに取り組んでいるところでございます。例えば、通報時の聴取内容によりまして、心肺停止など、緊急性が高いと判定された傷病者に対しまして、救急車だけではなく、最寄りの所所のポンプ車を先行または同時出動させ、救急活動を支援させる PA 連携を行うなど、搬送資源を優先的に投入することで、救命率の向上を考えていること、図ることを考えているところでございます。この仕組み作りの根底となります、緊急度判定基準につきましては、昨年度、第1弾目の基準を策定いたしまして、その有効性を全国3地域で、実証検証を行ったところでございます。これらの結果も踏まえまして、引き続き当該基準による判定の精度をより一層高めるために、さらなる医学的な分析検証を行いまして、より良い基準の作成に努めてまいりたいというふうに考えているところでございます。山根隆二君。トリアージとですね、合わせまして、もう一つ、ICT の活用、昔一つじゃない、IT と言っていましたけども、その、活用をですね、ICT システム、これについては、現在47都道府県中、18団体で、進められていると、こういうことでございますが、逆に言うと、まだ、29のですね、団体で、進められていないと、こういうことになっているわけであります。これやはり、国のですね、積極的な指導の中で、このシステムというものが導入されるようにですね、
私は措置されるべきだというふうに思っておりますけれども、この点について、ご決意のほどお聞かせをいただきまして、私の最後の質問にいたします。市橋次長。救急業務におきます ITC の活用につきましては、例えば佐賀県では救急隊員がタブレット端末に医療機関の受け入れ情報を入力し、その情報を県内の消防機関や医療機関がリアルタイムで共有いたします佐賀ネットを構築いたしまして、傷病者の搬送と受け入れの円滑化を図っているところでございまして、このような地方公共団体が徐々にではありますが増えてきているというふうに承知しております。このような取り組みに対しまして、私どもといたしましても、これらの取り組みの効果や導入にあたってのノウハウなどにつきまして調査分析をし、都道府県や市町村、医療関係機関に周知することで、消防機関と医療機関の連携の推進を積極的に図ってまいりたいと考えております。